こんにちは、兄です。今日は新しい仮面ライダーのね、ソフビヒーローが販売されたので購入してきました。スーパーソフビタイム。今回のシリーズは壁眼のライダー登場編というシリーズなんですけども、ラインナップは仮面ライダースペクター、あと仮面ライダースペクターのツタンカーメン魂で、仮面ライダーゴースト武蔵魂と、最後にドライブから仮面ライダーチェイサーとなっております。サイドはこのような感じで原寸大の写真が載っています。背面はそれぞれのライダーの説明とラインナップになっております。それでは開けていきましょう。はい、出ました。今回はね、なんかね、みんな綺麗でね、派手ですね。ゴーストたちはね、みんな、ゴーストたちっていうか、ゴースト系のライダーたちはみんなね、クリアーボディになっていて、チェイサーはクリアーなのかな、なんとも言えないけど、なんかこう、乳白色で結構ね、真っ白チロな感じなんですよね。これすごい僕好きなタイプですね。では、細かく見ていきましょう。まずは仮面ライダースペクターなんですけども、スペクターはね、かっこいいですよね。もう顔つきがすごい、なんていうのかな、かっこいいにこう振り切ったみたいな感じで、ゴーストはね、かっこいいんだけど、ちょっとね、かわいいんですよね。目のこの感じとか。だからそのスペクターは、そのかわいいとかそういう部分はもう一切考えないで、こうね、尖った感じっていうか、そっち側をこう優先したようなイメージがあります。まあ、なんとなく鬼に見えるんですよね。桃太郎とか、あと、響さんのね、系列とか、そこら辺のライダーとね、ちょっとこう似てる。桃太郎はライダーじゃないけどね、まあ、ライダーと似てる気がしないでもないです。うん。で、その角の感じと顔の感じ以外は、基本的にやっぱりゴーストとね、大体同じような感じで、まあ、エリエイのかな、ここの部分のね、その形がちょこっと違うとか、それぐらいで、まあ、このね、全体的な、まあ、特に後ろからのシルエットとかは、ほとんど同じに見えますね。どうなんだろう。シワの入り方とかもなんか、大体一緒なのかな。でも、まあ、微妙に違う気はしないでもないな。うん、まあ、そこを別に一緒にする必要はないんだけどね。うん。で、まあ、相変わらずね、後ろは何も塗ってないんですけど、まあ、クリアボディっていうところでね、この背面の部分がね、こう、ちょっと、省略されていても、なんとなく、こう、いい感じには見えますね。クリアボディね、最初どうかなっていう気はしてたんですけども、まあ、慣れたっていうか、これはこれでね、いわゆるスタンダードサイズのライダーヒーローシリーズのね、ソフビと、まあ、差別化できていていいんじゃないかなと思います。ツタンカーメン、アイコンじゃないや、ツタンカーメン魂でも言うんだけど、黒じゃない弊害っていうのもね、当然あることはあるんですよね。まあ、それは次に行きましょう。では次、ツタンカーメン魂いきます。はい、ツタンカーメン魂です。こいつはね、めちゃくちゃこの、なんていうのかな、発色がいいんですよね。洋服のね、この辺の色の、まあ、黄色とか緑のね、ここがメタリック塗装ですごい綺麗です。ちょっと残念なのは、僕、外れ引いたみたいでね、体がね、ちょっと歪んでるんですよね。弓みたいな感じで、こういう風に反っちゃってて。もう一個買おうかな。なんかちょっとこれは残念だな。で、まあ、こんな感じなんですけど、ちょっとね、やっぱりさっき言ったね、クリアボディの弊害っていうのが出てるかなっていう気がして、まあ、どこがそうかっていうと、顔ですよね。顔のね、そのシルエットっていうか、シルエットじゃないな、顔の模様の部分っていうのが、黒をね、すごい基調としてマークを作っている、まあ、顔に関しては、やっぱりこのクリアボディはね、すごい寝ぼけた感じになっちゃうんですよね。だから、せっかくこの周りのね、塗装は綺麗なんだけども、顔の部分はね、それがこう、うまく活かしきれてないっていうか、黒だったら多分ね、これものすごいね、この発色がまたよく見えてね、綺麗だと思うんですよね。うん、ただまあ、ソフビヒーローのシリーズはクリアボディでいくっていうね、その統一感をまあ崩さないっていうところで、この流れはずっと続くんだと思うんですけども、うん、これはね、まあ、どっちもどっちなんだよね。クリアボディバージョンもすごいいいと思うし、でも黒いバージョンも見たかったなっていうね、そんなところであります。で、まあ、スペクターがね、変身っていうか、フォームチェンジしてるので、この辺のね、腕の模様とか胸の模様とかは、スペクターと一緒っぽいですね。うん、で、後ろは同じような感じで何も塗ってないです。うん、いや、このツタンカーメン魂はなかなか面白い形してるしね、すごくいいんじゃないかなと思います。
次は仮面ライダーゴースト武蔵魂です。いや武蔵魂はねムキムキですね。で、塗装パターンはね他のライダーと同じでフードはがっちり塗ってるけどもお洋服は半分っていう仕様になっております。でゴーストが変身しているのでね体のここら辺の部分はゴースト仕様になっていますね。顔はねやっぱりあのツタンカーメン同様クリアーだからね若干そのシャープっていうかここのねこうマークがカチッとこう見えないっていうところはあるんですけども、でも刀しっかりわかるし、うん、これは塗装っていうかなんかこうプリントみたいな感じになってるのかな、うん、でも、うん、これはこれでいいんじゃないかな、なかなかいいと思います。この頭のね剣がちょんまげみたいになってる造形とかもねすごい、うん、かっこいいし、背中のここの部分もねしっかり作られてますね。まあ体からはね分離しないようにこうくっついた感じで造形されてるんですけども、まあすごい細かく作られてると思います。うん、ゴーストのねこの即尾ヒーローはみんな基本的にプロポーションがいいね、そのマッシブっていうかこうみんなムキムキした感じで強そうに、ね、作られてますね。最後に仮面ライダーチェイサーです。やっと即尾ヒーローでね仮面ライダーチェイサー出ました。いやすごいねこのボディの白が綺麗、もうかっこいいですね。本編とはちょっとねカラーリングは違うと言われれば違うんですけども、これはねこの解釈で僕はいいと思います。で体のねこの紫色のラインはすごいね細いところもしっかりとね綺麗に塗られていて、うん、少ない塗装ながらなかなかいい感じで雰囲気を出してるんじゃないかなと思います。顔はね頑張って塗装されていて、ここら辺のね顔の縁の部分もねすごいしっかりとできていていいんじゃないかな。背面はね、まあ、いつも通りでこのような感じで何もね塗装はないんですけども、やっぱこの成型色がねすごい綺麗なんで、うん、後ろから見た感じも僕はすごいいいと思いますね。ドライブの即尾ヒーローはもうここでね終わりなんじゃないかなと思います。まあこの後もねいろいろ出してくれればそれはそれで嬉しいんですけどもね、まあなんだろうなメディックあたり出てくれると嬉しいんですけどね、そこら辺はあまり期待しないで待ちたいと思います。即尾ヒーロー仮面ライダー壁画のライダー登場編を見ていったんですけども、すごいね良かったですね。前回のゴーストのクリアボディを見た時にちょっとこれどうなのかなっていう風なね気持ちがあったんですけども、今回ねみんなゴースト系のライダーはクリアボディでね統一されてきたので、これはねライダーヒーローシリーズのね差別化も出ていてすごいいいんじゃないかなと考えがね変わってきました。でチェイサーに関してはもう少し早く出てほしかったなっていうところはあるんですけども、とりあえずねドライブファミリーがねこれで主要3人がねきっちり並べられるっていうところで一安心っていう感じです。ゴーストはいろんなフォームがあるので即尾ヒーローもねどんどん出してほしいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。ちょっと鼻声でごめんなさい。もう少ししたらねきっちりした感じでいけると思います。